飛んで火にいるなんとやらか。安らかに生かせてやろう。うつけ者につける薬はない。拙者をやる気か面白い。うろたえるな。ただ死ぬだけだ。手早く済ませよ。どうなっても知らぬぞ。安らぎが欲しくば、くれてやろう。飽きないものだな。

その技はふ、うん、こやつも封術を。貴様、誰に学んだ刀こそが、この世の全てよ。うまい酒を覗いてな。うん、酔っているように見えるか <coughs> この世には、確かなものが三つある。名誉、死、そして二日酔いだ。 <laughs> 旅路の友はこの刀のみか名誉など 塔の昔に風に消えた。明日を約束された者などおらぬ。風を終え。なが気は抜くな。この刀、重みを増すばかりよ。徳を望むは贅沢というものか。破滅への道は意外と近いものよ。眠りか。塔に忘れた。正義か。滑稽な言葉だ。<laughs> 過去に縛られず。さすらいと迷い。 似て非なるもの帰る道を探しておるのよ。我ながらつくづく落ち着かぬ男よ。最後の時まで、この道を行くのみ。名誉は名ではなく、心の内に宿るものだ。自分が何者であるか、忘れたことはない。この旅は、まだ終わらぬ。この葉は、落ちるためだけにあるというのか。ふん。死ぬなど、造作もない。ちょちょ 走りよう強よう風よシャーウンシャーシャー拙者か、お主か。あるのは死のみ。拙者を殺しに来たのか。仲間も連れてきたんだろうな。人斬りなぞ悪癖だ。だがやめられぬ。宇宙だと 初めて聞くな。宇宙だと知らんな。ほう、見事な刀。え別影へと逃げ戻れ。忍者め、忍者か。虫のすかん奴らだ。よくできた装束だな。母の手縫いかリベンよ。その剣とお主の過去。いずれが重いのだ。過去とは向き合わねばならんのだ。 リベンよ。己からは逃げられぬぞ。リベン。拙者にも身に覚えがある。折れた剣。折れた心。触白地ッシャッッシリーイゲットンソリューゲットン